高いです。またお休みできます。今日も歩行の練習しまいました。
はい、戻ってまいりました。今日は半面山行きたかったんですが、途中工事中っていう風に看板が出たので、やめて、戻ってまいりました。雪虫がすごいです。1週間ほどで雪虫がこんなに大量に発生しているとは思いませんでした。歩いてる方の中で袋の写真を撮りに来たんですかって言われました。どうやらここ袋いるようですね。どういう生物がいるのか、いろんな方からいろんな情報を聞きながら、また今度の撮影に活用していきたいなというふうに思います。それでは以上です。